スミスからバーレル、スミスにはジバーマンがしっかりつく、ここはバウンズパスから決まっていない。奈良はハインズがスタンバイしています。トリプルスリーブできたところ、カンタケ狙います。そのまま第1クォーター終了と。バーレルパスを選択しました。中村、先ほどのスリーポイント成功率が見事、福岡の選手スミスだったり他の選手と本当によく雑談をしている光景がありました。中村もう一本来るか、連続さらに福岡前から立っていった、相手のスチール、エンドワン、ここも村上が行く、ディフェンスファウルでした、エンドワンだ。西川のバックドアの動きがありますが相手に預けます。ここでスイッチしたところを生かしていった。今日2つ目のエンドワン、そしてバーレルがハインズにつく、それでもハインズ決め切る。本田打てない、谷口今日一本目、バーレルのスクリーンで引き離した、止まらない。ちょっと場内がどよめいていますかね。カンタケはスミス落ち着いた、タイムアウトです。福岡はこの時間スミスとバーレル2人出してます。谷口スリーポイントだけではありません。フリーになったら決めます。5本目が来た、もう向かって挨拶をするということになりました。今日の試合は福岡が83対63、昨日の雪辱を晴らしました。